こんにちは、月曜日のパズドラのレギュラー放送は20時からでございますが、毎週ですね、あ、ミックスが来た、責任つけー、毎週チーム主人公、チーム、ランカーズ、チームアップライム、チームハラガル、この4チームがですね、しのぎを削って戦っているわけでございます。で、事前の情報をどれぐらいこう手に入れるのかみたいな話もあると思うんです。対策の時間が長ければ長いほど有利じゃないですか。我々のルールとしてはですね、こちら19時半の段階で発表されます。もう31分です。もう31分ですか。早く発表してほしいですか。はい。前回放送、1週目の放送が終わったタイミングで、来週は19時半にここにいる人たちに発表するよって言ったんですけど、誰が来てるやつは余裕ぶってる、あいつか。あいつだな、あいつだな。よし、あいつだけだなっていうか、チームランカーズ、自分たちの置かれてる場所が理解できていないようだね。いや、まあ、僕はもう、あれですよ、5分前集合です。19時、5分前発表したいと思います。今、フルが開けられました。無理じゃん。まず1個目がサタンなんですよ。サタン、ランキングダウンでは今週までしか。おー、こういう紙だ。じゃん。2個目がヤマツミ。ヤマツミ、ヤマツミ、ヤマツミ。はい、発表します。1個目のダンジョン、サタン杯ソロ、2人のうちどちらかが挑んでください。1つ目のダンジョンはソロ、サタン杯。2つ目のダンジョン、ソロ、ヤマツミ降臨。ヤマツミ、山積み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 、2個前のやつ。ソロ、最後マルチ、デュエルマスターズコラボ。本日のダンジョン以上でございます。皆さん8時までしのぎを削って頭使って頑張ってください。山積み、デュエルコラボって難しい。リオネリ、サタンと山積み、どっちがいい。どっちがいい。山積み全然俺、山積みの縛りが先に分かんない。あ、ただね、縛りは放送が始まってからサイコロを振った上で縛りが始まりますんで。でも2つ分かりましたよ。2つ一気に決めないですか。2つ一気には決めません。つどつど決めますんで。山積みか。ラウンドガール、ラウンドガール。いやー、山積みって何。山積みって、木のやつだね。貴族性。大丈夫ですか。大丈夫ですか。急に光るから。ごめんなさい。頑張る。頑張ります。どうしよう。リハリどうして。皆様こんばんは。マックス村井です。前説のお時間ですが、私がちょっとお話ししたいと思います。先週からですね、番組タイトル変わりまして、マックス村井たちとパズドラ全力バトルという、タイトルでチーム戦を繰り広げております。チーム主人公、ね、私とリオナリね、あとアップライム、マオちゃんとミックス、ハラガル、ハラミントガル、ランカーズ、コスケとガイモン、これらのチームで戦いを繰り広げているんですが、先週の番組ご覧になっていただいた方、あの波乱ご覧いただけましたでしょうか。大変なことになってますね。本日私とリオナリのチーム主人公はですね、3回とも3戦あるんですけれども、3回とも3位ないし4位で、チームアップライムないしハラガルが1回でも1位を取った瞬間に今月自力、ちょっと条件が分かんないんですけれども、チーム主人公は今日の試合の結果以下では自力優勝の可能性が消えます。恐ろしいことが起ころうとしています。お疲れ様です。そしてチーム主人公と同じぐらい先週失態を晒してしまったチームランカーズ、チームランカーズ、私は聞き逃しませんでした。放送が終わった後、マイクがオフになった後、コスケがガイモンに対して全色 P10 種類ずつキープしといて、何が来てもいいように全種類 B じゃねえP10 種類ずつ準備しといてって言ってました。あいつは爽やかな顔でガイモンさんと一緒にプレーできて楽しかったから良かったですとか言いながら、一番腹渡煮えくり返ってるのがあいつです。私は今週もそのチームランカーズを筆頭に、各社この並んでるこのチームをですね、煽っていきたい。そして我々はリオナリ、今日全部1位取るんだ。 OK です。分かったか。大丈夫、大丈夫か。大丈夫です。あと
コメント欄でガイモンにパズル力求めてないからな…てんてんてんみたいなことを書いて擁護されてる方いらっしゃいますけれども、ガイモンに失礼です。謝ってください。この番組はあくまでバトルです。ガイモンの YouTube チャンネルであれば好きにしてください。ただこのニコ生はバトルです。ガイモンさん、今話振られてるんですよ。頑張ります。放送は20時から、ぜひともお楽しみください。あとゲストで山本プロデューサーがやってきます。おそれも合わせてお楽しみ。皆さんこんばんは。こんばんは。マックス村井たちとパズドラ全力バトルバイアップバンクシャープ2。 1月、我々に残された戦いは今日残してあと2日分です。皆さん頑張りましょう。今日もお願いします。マックス村井です。そしてチーム主人公の仲間を紹介します。はい、村人 AB だ。村人 B のリオナリです。バカ野郎。勇者 B、そうそう、勇者 B のリオナリです。よろしくお願いします。はい、じゃあチームアップライムさんどうぞ。はい、チームアップライムです。前回は優勝しちゃった。あれ、まあ、まだまだそうだよね。やめときましょう。そうね、そうね、落ち込むチームもいますから。確かに、確かに、気遣い大事ですよ。分かった、落ち着いていく。チームアップライムのスプリングマーです。よろしくお願いします。はい、チーム村人 AB と今日でダブルスコアになると思います。よろしくお願いします。おい、腹柄の悪口いいなよ。いや違う違う、腹柄が怖いそうだぞ。俺らじゃない、俺らじゃ、あなた方、あなた方。はい、チーム腹柄です。はい、今週もガルシと協力して、ジャイアントキリングを起こしたいと思います。ハラミンです。よろしくお願いします。はい、まあなんか他はいろいろ言ってますけど、うん、まあ勝ちましょう。ハラミンさん、あ、勝ちましょう。よろしくお願いします。お願いします。チームランカーズです。はい、どうも皆さんこんばんは、ロケです。先週ね、闘技場2が実装されて一日中やってて、で次の日起きたら首を痛めちゃってるんですね。なんてなんて、そうで、身動き取れない。どういう違いで、そういう姿勢でやってる。あの、違う、めちゃくちゃ疲れてた状態で寝たら、もう僕大学1年20歳ぐらいの時にぎっくり首になるものになって。何それ。ぎっくり首、そう、ぎっくり首っていうやつがあるんですよ。でそのせいで首のその寝違いとかの筋の痛みのその治りが遅くてですね、まだね、もう尻尾張ってるんすよ。ほら、はい、ちょっと待ってください。そんなおっさんです。よろしくお願いします。おっさん、ちょっと一瞬すいません。今ね、マイクがマイクが入ってないってコメントでかなり、確認聞こえる。ちょっと確認お願いします。聞こえる。うるせえって今言ってます。うるせえ。あ、今うるさいって知って、うるさい。ちょっとマイクの角度の問題だったようです。大丈夫かな。はい、じゃあチームランカーズもう一人の男どうぞ。はい、ちょっと前回緊張してね、あのあんまできなかったんで今日は頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ダイモンです。ランカーズの言い訳から。はい、お品書きの前に来週じゃない、や、先週の結果を見ていきたいと思います。はい、先週の結果はこうなっております。お、はい、各チームごと戦います。参戦します。1位になった時は4点、2位になったら2点、3位4位が1点ということで、はい、先週の結果こちらで、毎月月替わりでですねやっていこうと思ってるんですけれども、1月に関しては3週ございまして、今日が中日でございます、うん、なお、チーム主人公、要するに私とリオナリは今日1位を1回か2回は取らないとやばいです。いや、取りに行きましょうね。いや、今日は私は全部1位取る気で、ね、やばいとか思ってないですから。はい、もう本当にねどうした。始まる前からおつやだから、もうちょっとテンション上げてください。歯切れ悪すぎでしょ。どうしたね、歯切れ悪すぎます。悪すぎでしょ。緊張してんだね。緊張してんだ。このバチバチとした空気が心地よいぜ。絶対思ってない。お前たち殺す気で来いや。絶対思ってない。チーム主人公は強いぞ。絶対思ってないじゃないですか。強いぞ。あ、じゃあまあ得点的にはまだどこが優勝してもおかしくないよねってことでよろしいですか。はい、まだあるある、まだある。じゃあまーちゃんお品書きいきましょう。はい、本日のお品書きこちらとなっています。挑むダンジョンも発表です。おー、はい、本日挑むダンジョンはサタンハイランキングダンジョンですね、うん、で次山積み降臨、そしてマルチがリュウエマコラボということで、
サタンと山積降臨にソロで挑みまして、最後にデュエマコラボは2人で挑むということになっております。はい、あとツイッターでもちょっと告知をしたのですが、山本プロデューサーが本日ゲストで、どこかのタイミングで現れます。はい、はい、ではということでですが、いきなりですが、いきましょうか。はい、サタン杯のトーナメント作っていきましょう。おお、はい、大事、これなんだよな、どこが、ね、どこが当たるかって非常に大事ですから。サタン杯でございますが、ランキングダンジョンです。はい、挑む際、負けてしまったら、まさか負けることはないと思うんですけども、万が一にでも負けてしまったら、再入場不可です。出た、そのまま終わりです。で、相手チームが勝てば勝ち。あ、で、万が一両チームとも負けた場合のに再戦でございます。なるほど、どちらが勝つまで決めます。で、縛りございます。縛り大事だ。サイコロを振った上で1が出たらプラスソース600以下、2が出たら自チームコスト800以下、3が出たら自チームリーダードロップモンスター限定、4が出たら自チームに銀玉生まれのモンスター3体組み込み、5が出たらスキルの使用3回まで、6が出たら1枚抜き、こちらの縛りをセットで使っていただきます。これランキングでスキル使用3回は割れてる、やばい。さあ、そのイベントですけれども、はい、先週の勝者から選んでいいですよ。じゃあいきますよ。おー、じゃあこれで、おお、2枚取っちゃいました。外れ引け、はい、外れてなんだ、外れてなんだ。はい、チームハラガル D。 おい、OKOK、 見れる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 、どんなパーティーか見れる、超大事。 C、 はい、チームアップライム B。 うわー、なるほど、割れた、うわー、なるほど、やだ。あ、ガムさんどうぞ。え、ガイモンが挑むの？わかんないですよ、どっちですかね。ガイモンだな、これだ、ランキングダンジョンガイモンだな。チームランカーズ、デレレレレレレレデン、え、おお、どうした、どうした、大丈夫だよ、大丈夫だよ。ってことは C が主人公チーム、やっぱ A がいいよ、やっぱ A がいいよ、スタート A、 スタート A、 スタート A、 やだー。はい、縛り決めてもらいます。縛りサイコロ振りたい人、ほい、あ、ごめんなさい。大丈夫です、痛くないです。お客さんにね、お客さんに振ってもらってますからね。さあ、お客さん、この辺に、いや、これ大事なんでお願いします。その辺かな、その辺に転がしてもらおうかな、この辺に転がしてください。いや、ですね、あ、人を投げちゃった。あ、おあ、さあ、さあ、何、さあ、自チームリーダー、自チームリーダードロップモンスター限定。言ってたやつ来た。これクリアできるの？おっと、一番このダンジョンでヤバいやつが来たんじゃないか。じゃあ、ちょっと待って、考えましょう。はい、ここからですね、シンキングタイム5分間でございます。これやばくない？ドロップモンスター無理じゃない？スタート。やばいね、やべえの来た。ランキングダンジョンで自チームリーダードロップモンスター固定はやばいね、やばいの来た。ちなみに私、本日ニコニコアリーナ最前列でございます。このリーダーがいいんじゃないのっていうのあれば言ってくれれば全然言いますよ。ハラミンゼローグ作ってよかったね。よかった、イエーイ。グラン、ソニアグラン、ブリマキナとラードラで余裕じゃないですかみたいなコメントも。あ、フレンドはゼロエイトとリンシア。あ、フレンドは自由です、自チームだけです。フレンドモンスター自由です。フレンド自由か、オッケー。ラードラとパクがいい、どういうこと？あ、ただ、インジが悪いし、あれね、仕事で、あ、もう仕事で、仕事で関係するから、毎回関係する。え、どういうこと、どういうこと、どうせるの？ほぼ毎回来るけど、いやー、きやすいの。ワンフロアで、ゼロが使われると、2フロアで、相手が出てきて、させていって、それで、ログ対決になるんで、できればワンフロアは変換できる。なんて、人聞きの悪いこと。サータン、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 サタンで最後の最後、先制攻撃を食らい続けて HP の残が足りなくなって死ぬとかすごく面白いね。サータン、サータン、もうみんな画面見ちゃって無視だよ。じゃあ私がこれだけ喋ってるのは事前に決めてまして、何が出たとしてもリオナリが、チーム主人公からリオナリが出ると決めてたんで、私は今余裕しゃくしゃくでございます。サータン、あれなんですよね、サータン、番組が始まる30分前に、各選手に今日使うダンジョンが発表されるという手はずになってるんですよ、ね、はい、言いましょう。
こちらの放送アップバンクスター新宿で現地観覧可能で、やってるんですけれども、毎週19時から現地にいらっしゃってる方で希望者の方記念撮影をしております。で19時半から1月18日のダンジョンってここに書いてあると思うんですけども、こちらが私に渡された上でもうノリ付けでハンコも押されているもの、これをビリビリと破った上でこの4人4チームに発表されます。事前に分かっちゃうとたくさん練習できたりとかいろいろあると思うんですけど、放送の30分前にこちらの現地でこれが発表されて、そこからみんながああだこうだ話し合うと。ただ非常に難しいのは縛りがその瞬間まで分からないというのが本当に難しいところでございましてね、大変っていう。はい、チームの考えられてる皆様、残り時間あと2分です。残り時間あと2分です。終了って言った瞬間に組めてなかったら死にます。死に怖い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 、なんてこと言うんだ。終了って言った時点でフレンドまで選択を終わらせといてください。そうじゃなければ死にます。え、嘘嘘嘘嘘嘘、怖い怖い怖い、無理無理、それは無理、それは無理。はい、カウントダウンはここから先30秒ごとにカウントダウンさせていただきます。お休みモードとかちゃんと設定してください。残りあと1分半です。あれはトーナメント表はちょっと一旦失礼します。はい、ランカーズとアップライムの人はゲームのケーブルね、ちゃんと意識してくださいね。はい、アテナと誰にするの。あとおよそ1分です。フレンドの選択まで済ませてくださいね。ランカーチームとアップライムチームの挑む方どちらかです。全然意味わかんないパーティーになっちゃった。それはちょっと今まずい。え、ちょっと、待って、無理無理無理。こっち側がゲームの SE なし。どうすればいい、どうすればいい。あ、こっち側がゲームの SE なし。なにこれ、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 SE じゃなくて、BGM がなし。あー、失礼、BGM なし。なにこれ、なにこれ。村井まであと1分。え、これどう。村井です。はい、あと30秒です。まーちゃんもケーブルさせてください。ガイモさん、フレンドの設定までお願いします。あ、もういいですね。どうします。あ、なんかいけそうっすね。はい、あと20秒、あと20秒です。これこれミックス、ミックスさしてください。ミックスさしてください。15秒です。あ、やばいやばいやばいね、どうしよう。まあでも決まったってことで OK ですね。はい、じゃあ大丈夫です。ここから先もゲームはどっちでしたっけ。あ、ゲームこっちがなしです。はい、ただいま設定中です。さあ、そんなわけで本日の1回戦目はサタン杯となりまして、抽選の結果こういうトーナメントになりました。いやでもこれで見たら挑むのはチームランカーズガイモン、あー怖いね、チームアップライムミックスでございます。はい、フレンドの選択 OK ですね。 OK です。 SE も OK ですね。ミックスはどうですか。大丈夫、色がない。え、両方音楽が出てない。もう一回差し直します。ピコピコ鳴ってます。ガイモンの方の SE OK ですか。はい、あとミックスの方音楽こうなってるね。ボリュームアップ。他いじれないですボリューム。一回抜きます。一回抜きましょう。あれ、じゃあちょっと私が一応ガイモンさんのチーム見てジャッジします。ジャッジって何よ。OK! はい、やだもう辛い、この戦いいつも超緊張し、緊張感。はい、じゃあフレンドの設定してください。使ったことない。はい、ピー、あ、おお。2端末とも、映像音声確認できたので、じゃあ村さんの Q で映像いきましょう。1回戦目、画面ください。画面左がミックス、画面中央がガイモンでございます。一瞬私がミックスの方を見たときに あれって言った理由はですね、カービィ同キャラ禁止なんで2体入ってんじゃんと思ったんですけど、進化前、究極進化前
あ、違う、進化前、進化後か戻してました。はい、こちらに関しては、問題ないので、OK。 いや、ズリーよ、Sカメラは持ってねえから、ズリーよ、それいや、マジでこれ安定して早いズリーよ、マジではい、じゃあ準備ができたらスタートしたいと思います。通常であれば、ダンジョン侵入の瞬間のいや、これミスったか、これタイム差がないように、挑戦って押してから。はい、じゃあ押します。スタート、2段階で言いますからね。あ、押しちゃダメ、押しちゃダメ、タイムが関係あるから。今回はスコア勝負か。そう、今回は完全スコア勝負です。失礼。なるほど。もう用意スタートの掛け声でタイミングで入ってもらって。これひでえな。会場の皆さん5秒前から一緒に行きましょう。行きます。頑張れ。5 4 3 2 1スタート。ひどいよこれ。ずれてるやんけ。ラッキー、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 ラッキー。いやこれ抜けないっすよ。チキショー。あー、36倍強い。チームランカーズガイモン。早そう。早そうですよね。決めるかどうかって話ですよ。まさかガイモンさんぐらいの方がこれを決めないってことがあったら大変ですよ。ラッコンもいいっすね。ラッキー。イエイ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 。なんで今ランカーズがラッキーという声が聞こえたんですか。いやいや、落ち込んでくれますから。いや、ラッキーっすよね。はい。あ、もう完全ダメだ。え、ナッキーいきましょう。さあ、追いかける。あ、なんか崩れる。崩すチーム。チームハップライン。うわ、あれって全然出ないわ。あ、いいっすね。いやもう無理、もう無理。いやミクさん、ミクさん諦めんな。頑張って、心が折れた。ミクさん頑張って。もうダメだ、今日今週終わったわ。今週はもう、今週の放送はもう今日これで。待って、奇跡起こしたい。分かった分かった。私がでも、くっついてやすいんで、とりあえず最近つけたり。そうか、そんな軽くれないか。とりあえずクリアしてくっついて。さあ、もうチームランカーズは落ち着いてクリアをするというで方向性で自分たちじゃ多分倒せないかなと思うんで箱を使いましょうか。で、インフィニティで落とします。おぉおぉ、いいっすね。うまい。火力が、あれ、うん、火力です。やばい、あれ、危ないな。あぶねー、あぶねー、危ねー、危ねー。おぉ、で、あ、これ、あの、読み取り使いましょう。もしかしたら、もしかしたらあったらいいな。危ない危ない。で、倒しましょう。いや、これ抜けないでしょ、これマジで。頑張れ、頑張れ、あ、やば、やば、うわー、やばミックス。いや、俺もやばい。あ、これやばい。ええですね、この場合はですね、ミックスチームが、はい、なんだろう、もう一回チームアップライムがこのまま勝つとチームアップライムの勝ち。はい、あーやべ、極端な話、とんでもなく時間かけてもいいですけど、もしチームアップライムも負けた場合は再戦となります。あーやばい。え、負けたんすか。負けろ負けろ負けた負けた、ガイモン負けろ負けろ。え、ガイモンたち負けたの。あのね、負けた。いやでもこれさ、いや時間あるからさ、チあの時間かけれないですよ、D。いやいや、あ、そっか、制限時間がある。制限時間が、これでも次のシート大丈夫、あ、大丈夫、シートマイナス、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 マイナス。これとにかくクリアさえすればもうその瞬間からミックスの勝ちです。ミックスクリアすればいい。ダメージ強っ。猫強い。あいつマジでもうタイム気にしてねえぞ。横一列はこれは、いや、組んでもね、あんま意味ないんすよね、これ。いやでもハッターンはちょっとずつでも消した方がいいと思うよ。うまい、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 やばいわ、パリもいないし、再戦の予感。あれ、これ再戦の予感だね、本当にね。カカーにたまらない。まあでも、どっけさ、なぜカーリーをここで取っておかなかったのか。いや、さっきの、あの、いつも前のでも結構ダメージやばくて、あー、ダメージ的にきついかな。回復お願いします、打ってこいってやつだね。これはむずいな。まさかのドロジェ。危ない、ありがとうミックス、ありが
コミックス。で、ここからパーティーメンバーをがっつり変えることは不可でございます。はい、同じです。すいません、皆さん。はい、試合の途中ではあるのですが、はい、1回ここで中断してゲストを。あ、おー、いらっしゃった。はい、じゃあ村井さんから呼び込みをお願いいたします。はい、本日ゲストいらっしゃいます、パズドラプロデューサー山本 P でございます。こんにちは、こんにちは。本当に忙しいスケジュールの中、はい、ニコ生もリニューアルされたということで、はい、この雪の中足を運んでくれました。山本さん、ありがとうございます。ありがとうございます。バルスということで、あ、すみません、コメントが流れてるから読んだらいいです、はい、バルス、バルス、はい、バルス、はい。今日はですね、はい、まずか画面系、はい、画面系でアップデート情報を。ガイモン、ケーブルをいただいていいかな、はい、どうぞ。まさかの画面あり。はい、じゃあちょっとサポートしますんで、はい、今刺します。はい、お休みモード OK ですね。はい、はい、なんだ今日は山本さん、山本さんのタイミングで全然画面を。はい、あ、じゃあ画面お願いします。おお、何もない。何もない。何が始まるんだ。ボックス、すでに地味なところなんですけど、ボックスが3000円。ああ、なるほど。ありがとうございます。ありがとうございます。まあすごい地味なところですね。あとご要望の方、友情ガチャが一応25,000まで。おお、地味にでかい。5000アップ。はい、地味に。貯めておける。はいはい。でからのちょっと。ちょっと告知、以前ツイッターとかでも出てると思うんですけど、相当がいろいろ変わりまして。待ってください、モンポって正式名称なんですか。あ、モンスターポイント。モンポとかじゃないんですね。そうですね、モンスターポイント順ですね。売却、モンスターポイントの売却価格順に。あ、そういう相当があるんだ。そうですね。へー、あと合成経験値、今までなんでなかったんだろうと思うんですけど、合成で食わせた時のもらえる経験値順。おー、誰を食わせればいくらもらえるか。はいはいはい。あ、確かに調整、最後の調整とかに結構助かりますね。そうですね。あ、すげえ、地味にいい。あとです、すげえじゃんこれって言われてますよ。あ、ありがとうございます。これはいい。で、プラスチーもちょっと変わってまして。おー、これ超いい。これ待ってました。わかりやすい。すごい、これは便利。例えばこの99-50-0だとこの通りですね、ヒットポイント、攻撃、回復みたいな感じです。これすごい湧いてる。 ありがとうございます。3年待った。3年待った。プラスのシステムできてから3年も経ちましたっけ。なるほど。ルー有能って言われてますよ。すごい。でかつですね、この特集でヒットポイント順っていうのをやると、ちょっとあの総計順にはなるんですけど、基本ですね、プラス順、ヒットポイントのプラス順になるので、この回復プラスとかは上に並んでこないですね。あ、なるほど。全部だからプラス1のヒットポイントまとめるときとかすごく便利な。便利。なるほど。あ、それ便利。これは便利。これは便利。めっちゃ便利。あの、混ぜちゃうから、うん、あの、わかんない。全部一緒に混ぜちゃうから。これ超便利。はい、297で束ねやすい。で、さらに便利なのがスキル順っていうのがあるんですけど、同じスキル、同じスキルで並んで、これはいい。なるほど。これはいい。例えば、この指針のスキルあるじゃないですか、製本精進で、こんな感じで、まあ、ハクが何のキャラでスキル上げれるかっていうのが一目瞭然で。素晴らしい、素晴らしい。これ固定ダメージのやつが固まってるとかそういうことですかね。今、いや、今日モンスター番号順とかなのかな。あ、なるほど。キルアとゴンが一緒に並んでたからそういう並びなのかなと思って。ちょっと違う。例えばなんですけど、で、スキル順になってるともうスキル上がるのだけが。え、あ、それ最高だ。マジで。すげえ。それはやばい。それはやばい。5年待ってたってコメントが。5年待ってた。開発当初から待っていただいて。確かにね、曜日とかちょいちょい変わるからね。はいはい、今、うん、あれ今素材なんだっけっていうのがなくなるわけ。そうですね、素材なんだっけ。コメント欄が有能祭りになってますよ、ね、ありがとうございます。これ地味なんですけどね。すごい。
逆引きも簡単ですね。逆引きもそうですね、はい、確かに確かに。こんな感じですね。うわ素晴らしい、はい、これは素晴らしい、はい、素晴らしい、これはすごい。地味に今までね食うのを見逃せたキャラもこれで一回ちょっとご確認いただいて、ね、もう地味だけどでかい、地味こそ最強。なるほど。地味は大きいよって ね、 もうね、こんな天才がいていいのか。いや地味です。で、あともう一個今日ありまして、はいはい、目玉がお、ちょっとはい、チーム編成見ておいていただきたいんですけど、ちょっと一応サンタ昨夜パセットしておきますね、うんうんうん、はい、で新しいランキングダンジョンなんですけど、海中の固定チーム杯っていうのをやってまして、チームがもうでフレンド含めて運営さんが決まって決めてる固定チーム杯ってすげえ面白そう。パズチャレ、パズチャレの敵が攻撃してくるバージョンみたいな。もうみんな平等の、みんな、これはいい、なるほど、本当に平等、凌辱されてきたから。持ってないモンスターも入るってことですもんね。入ります、入ります。え、自分が使ったことないキャラ、これは使ってないキャラも入ります、うんうんうん、このいつか来るであろう固定チーム杯でトップ10に入った人こそ真の強者。いや、これやばい、まあ、そうですね、まあ、そうですね、これはやばい。で、これ今仮に見えて第1回目ほぼこれでいこうかなと思ってます。光石スパ、6色消しで最大倍率ですね。で、闇代わり、ちょっと懐かしいんですけど、ジークフリート、ジークにクーフー、クーフーで、イズン&イズ、イズ、イズーナ、エンハだ、エンハですね。ほお、これ超楽しみ、はい、私これ頑張りたい。これが来た時。一応これが今日の目玉の実家、今月中のアップデートで入ります。近日中に。じゃあもう2週間しかないんで。そうですね、もう近々ですね。え、それで言うと、もっと言っちゃうと月末投開議来ちゃいますから。はい、まあ、それまでには、その前には、それまでには。おお、じゃあもう完全に投開以内とかだ。そうですね、そうですね、はい、早っ、もうすぐだ、楽しみや。ありがとうございます。闇カーリーが使える、やったね。そうですね、闇カーリー使える、確かに。持ってない人が使える、持ってないよ、持ってない。確かにこの辺ですね。いいなぁ、あ、そうか、指に甘えるなってな、そうか、きついなぁ。これ結構ね、少ないです。捜査延長がですね、カーリーのこの2つ以上ですかね。え、あ、少ない、少ない、やべぇ。そうですね、5秒パズル、エロボロさんとか超強そう。5秒パズルで6色消す、恐ろしい、うん、です。はい、はい、以上でございますか。以上でございます。そんなわけで、山本さん、はい、この雪の足元の悪い中、あの結構でももうあれですね、もうあれで落ち着きました、はいはいはい、あの番組リニューアル2週目ということで、はい、あの駆けつけてくださいまして誠にありがとうございました、はい、ありがとうございます、ありがとうございました、山本さん、山本さん、山本さん、はい、ちょっと我々、うん、バトルを先週から繰り広げてるんですけど、はいはいはい、ちょっと何卒なんか激励の何か一言とかいただいてるんですか。さっきですね、ランキングダンジョンで、はい、ちょっと負けたチームがあるんです、うん、そうですね、2チームありました、2チーム見てましたけど、裏で。あれちょっと恥ずかしいですね。あんま言うと僕やれって言われる。山本さんの点数きそうになっちゃいました今。僕今し読みドラパで目指してるんですけど、おちょっといいまいちですね、運が良くないと。なるほど、ね、はい、はい、ではじゃあ改めてですかね、はい、はい、じゃあゲストでお越しいただきましたのは山本プロデューサーです、ありがとうございます、キャーありがとうございました、お疲れ様です、お疲れ様です。ちょっとあの、はい、どうしましたかミックスさん、モンスターを1体変えていいですか。え、それはガイモンチームが、対戦チームがいいと言うんだったらいいんですけどね。それはちょっとルールに反するんじゃないですかね。ルールに反するんじゃないですかね。一体だけ。いやー、ルールにね。そうですね。我々変えないし。一体だけ。だって、最初にね、今日は全員を蹴散らすとかミックスさんおっしゃってたし。ランク高いと偉いな。え、まさかトンネルズ的なお願いしますみたいなやつある。前回ね、1位のチームそうですよ、いやー我々ランカーズ程度だね、いや大丈夫です。おお
こうして因縁がまた一つずつ積み上げてる。あれこれね、今山積みが出てる。あ、失礼失礼。でも逆に何を一番変えるんだろう。リーダーとか言い始めるのかな。さあ、見てみたい。見てみたいですか。いや、まあ大丈夫、後で。で、うん、ちなみに何を変えたいの。いや、もう言いません。そんなわけで、何か闇が深くなった気もしますけれども、行きましょう。いやもう再戦でございます。チームランカーズガイモン、チームアップライムミックス。画面の準備 OK？ OK です。画面ください。はい。チェックしょ、ずりんだよ、マジで。パーティーがずりんだよ。会場の皆様、ご一緒に5秒前、ゴー！ 4、3、2、1、スタート！もう挑戦したくないよ。つらい、つらがってる。もうこれガイモンにとっては相当ラッキーだったんですね。ナイスコンボ。相当ラッキーだったですね。いやー、負けた。あんま食べた方がいいかな、俺。相当な冷や汗をかいたんですよ。冷や汗かけました、本当に。いやー、きつ。闇。各チームが静かに戦いながらやってるっていうのが私的には結構じわじわします。めっちゃ集中してバチバチしてる。いや、すごいですよ。こんなに真剣なパズドラーたちなかなかいないって感じですよ。みんなマジで待ちたくて。そう。これがいいよね。あ、いいっすね。すごい。さあ、ちなみにバトル今同じ場所ですね。お。いやー、ちょ待って、マジでやめて。あぶね。やらせて。ちょっと待って、本当に待ってほしい。さあ、ただここら辺からがちょっと難しい子たちがね。オンパレードなんだよね。うわ、ずれてる。おぉ、いい。今のスコーン、すげえ落ちた。ミックスがかなり消耗。オッケー。ガイモワンパン。あー、終わった。これは無理だ。インフィニティな。あれもあ、マジかでくれねえよ。インフィニティまでくれ。いかにこのパーティー選定がねえ、はい、で、コンボ。いさあ、ガイモ。はい、ディオスはね、最初あれが来るんで大丈夫ですよ。さっきとは違ってかなり落ち着いたパズルをしているガイモン。いいですね、落ち込む。さあ、ミックス、ついていったか。ガイモン、落とし、うん。さあ、地味に挑んでいるステージで言うとまだ、まだわからない。あ、なんだ、もうさあ、ミックス食らいついてますね。食らいついてます、食らいついてます。ふざけんなよ、ほんとに。ミックスが、ミックスが心がもう、まあ、ないことし思った。あ、これはいいドロップ。光の街を作れませんね、ミックス。また闇がない。あ、つらい。終わったんじゃね、強っ。え、完璧してない、これ。やべえ。さあ、色がないぞ、ミックス。闇は、ステークレイ。さあ、どうなるか。そして、あとガイモンがラストパズルになるか。お、来た。なんだこれ。落ちてかった神が、落ち込んだ神が。イエーイ。チームランカーズ勝利。え、勝利じゃないですよ。まだまだまだ点数なんで、まだ点数なんで。スコア、じゃあやっぱミックさんの平均フォーム高いんで、さっき見てたら。
ちょっと僕、水飲んでいいですか？どうぞ。口カラカラに。ただね、本当あれなんですよ、2人ともそのスピードがないんで平均コンボの戦いになってる可能性も結構あるんですよね。実はこれ、はい、ミックスまだ全然可能性ある。これどう止めばいいの？こうか。うまい、うまい、うまい。さあ、どうなるか。光がね、3つしかなかったのがちょっともっきつい。あ、いけるか。おお、さあ、スコア見ましょう。両方同時に、せーの、タップ。タップ、タップ。いやー、50秒大きいね。早くしないでください。もう1回ぐらい、あの、欠損がなかったらワンチャンあったかもしれない。あ、ありましたね。まあ、最後欠損ですね。はい、初クリア。押してください。初クリアです。初クリアです。初クリアです。じゃあ、押してください。うわ、5.7 あったら、そりゃいけるでしょ。危ない。はい、というわけでチームランカーズ勝利。これでですね、とりあえずランカーズとアップライムチームは点数この瞬間並びましたから。なるほど、なるほど。いや、ミックスさんに勝てたら大きいですね。はい、ありがとうございます。はい、はい、じゃあ、間髪入れずに準備してください。チーム主人公 VS チームハラガル。はい、チーム主人公はリオナリーです。チームハラガルは、はい、私が行きます。ハラミンです。行きます。おお、あ、お、音楽を。音ですよね。そっちは OK です、音楽そのまま。音ですよね、はい、はい。もうどうしよう、私山積み勝てんのかな、そもそも。やばい、どうすればいいの、どうすればいいの。問題が山積みですな。山積みです、どうしよう。そして尺的にも多少ちょっとあれになってきました。押しているんですよ。2回やってましたからね、我々。まさかちょっと負けちゃったからな。2人とも。そうだね、うわ、あそこで勝っとけばな、ちゃんと勝っとけばよかったな。さあ、うん、はい、準備できたら言ってください。はい、大丈夫です。とっととフレンドの設定しやがれ。はい、してます。口が悪いんだ。口が悪いんで、急に口悪くなるんだよ、これさ。ちょっと待ってくださいね。オッケーね。はい、オッケーですね。オッケーです。リオナリなしです。ああ、ごめんなさい。あ、わかんない。これで大丈夫ですか？音どうすか？一番上に、あ、これ刺してる。音って俺なんじゃないですか？なんかわかんないっす。うん、音ハラミンさんのはず。抜かないとわかんないよ。あ、抜かないとわかんない。1、2、3、4、5、6。あ、なんか待たないか。これはちょっと本当に僕はもう負けられないんでね。頼むぞ。赤い人にプレッシャーをアホみたいにかけられてるんで。リオナリー、はい、1位だ。パーティー云々とかそういう話じゃないんだよ。え、ボリューム、そう、なんでさっきなんですよ。OK ですね。はい、画面ください。はい、え、ズリーよ。さあ、すごいな、このパーティー。リオナリってエスカバレ持ってんの？マジかよ、すげえな。リオナリくん、ちょっと一言言っていいですか？君、そのサツキさん以外完全にガイモンさんと同じパーティーじゃないか。たまたま一緒だったんだよ。たまたまあるか。たまたまだよ。5秒前からカウントダウンします。いきます、皆さんご一緒に。5、4、3、2、1、挑戦。エスカバレはね、この前のベストです。ちなみにエスカバリでスキルレベル上がってないよね。スキルはです。おお、ピえピーピーしたの。ピーピーしました。あれ、何だろうか。ひどいパズルを見た。頼むぞ、リオナリ。あ、倒しきれてないやん。やばいやばいやばい、どうしたいんだ。ここでちょっと、あ、やばい、これ足りねえ。これやばい、これやばい。落ち込みかけよう。1コンボも作るの。あー、落ちた。マジ？まあでも倒せん。画面中央、リオナリ。ちょっと待って自分勝手だった。やっぱでも、あ、インフィニティ難しいっすね、これ。難しいっすね。まあ、4コンボですね。ここなんですけど、まあ、2フロアでね、ベイクルーが水ぶっちゃけしちゃうんで、ね、1フロアでインフィニティ使っちゃうと、そのループが途切れちゃうんですよ。
まあ、なので基本的に使わずに行きたいところなんですけど、なるほど、僕だったらこれ、リオナリ君、僕がリオナリ君が僕だったら逆だわ、俺がリオナリ君だったら今のところはとりあえずイスカマリを発動してたかなと思います。イスカマリ、うん、もしかに私がリオナリ君だったらすげえ、すげえ、おい、なんだそれ、なんだそれ、ハラミ向こう72コンボだぞ、14コンボだ。そしてこのダメージ、なんだよこれ。リオナリ君はね、エスカマリを使った方がいいかなと。エスカマリを使った方が良かったかな。ちょっと、もっと早く行ってくださいよ。とは思うんですけど、とは思うんですけど、まあ分かんないです、正解はね。おい、リオナリ、お前大丈夫か、頼むぞ。エスカマリ使います。はい、今はパーティーとしてはね、リオナリもう1コンボ、あー、もう1コンボ、うん、いいんですけど、いや、これ抜けないんじゃないの、やっぱり2人ともそうだったんですけど、だ誰かゼログのスキル教えてゼログのリーダースキル教えてくれ。そうだったよ、落ち着いて、落ち着いて、うわ、いい落ち込み、ハラミンにいい落ち込み、これ差つけられてるぞ、ここでね、ハラミンがね、ちょい残しで10ターンバインドされればね、まだ分かんなかったんで、ここね、あとスキルがね、スキルの残し方としては、やっぱりハラミン、ハラガルチームはね、最後にね、各ベジータで盤面2色にしたいっていう考えのもと、たぶん、やばい、上がりそうにするかなとは思うんですけど、ちょっと待って、おかしい、いや、リオナリ、これね、やばいよ、いろいろやばいよ、まあでも、ただね、盤面2色にしたら、コンボが組みやすいかって言ったら、そうでもなかったりするんで、おっ、ハラミンチームが。白の使いすげえ闇ドロップ来たよ、白の運は非常に大事だなとは思います。このパーティー両方ともそうなんですが、まあ、なんでまだね、リオナリの勝ち勝機は残ってるかなとは思うんですが、リオナリこれ、あっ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 、あハラミンクリアしたらこれ終わりよ。ハラミン、指離すからダメだよ、指、ちょっと指離すからやめだ、指離すからやめた方がいい、指離すからやめた方がいい。はい、ということで、村人 B がゲームオーバーする。ハラミン、今のこの勝利条件分かってんすか？もう全然話聞いてない、聞いてない、話聞いても全然、ただただ家で普通に2人でパズやってるの、そんな変わんないですよ。うわー、どうも、全くこの番組を意識しない感じ、大丈夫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 、読みどれ使えばいいじゃん、読みどれ、読みどれ使ったらそれもっとひどくひどくなる。はい、これで分割しよう。いや、読みどれ使ったらさ、うるさい、ハート3つよ、ハート3つよ、ちょっと、いい、とりあえず、まあ、なので、まあ、さっきの盤面からだと、まあ、落ち着いて見るのであれば、まあ、ハク、ベジータではなく、ハク、読みどれの方が、あと40秒しかない、いや、大丈夫です、ハラミ、あと40秒しかない、3列目、あと30秒、ハラミ、あと30秒、ここに水、あーガムシ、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 勝つことだけに集中、もう番組の方が大丈夫、とにかく、とにかく、彼ら、なんかこう、なんですかね、この謎の緊張感は、ガムシ、顔近くね、顔近くね、注射、注射、ちょっと、ちょっと、さあ、分割できるかな、2コンボ、え、闇2コンボ、あ、降ってきた、まあ、それは降ってくるでしょ、降ってきたので16倍、それは降ってくるでしょ、ダイヤー、それは降ってくる、それは降ってくる、それは降ってくる、みんな、いや、大丈夫大丈夫、それは降ってくる、降ってくる、大丈夫すごいね、リオナリ確実に勝ちに行ったから大丈夫、反射しろ、大丈夫、山積みで私が仇を取ってやれ、もうこれじゃ村に帰れない、どんな顔して村に帰ればいいのか、さあどんどん行くぞ、村長に怒られる、さあ準備だ準備だ、チーム花軽はそのままランカーズはガイモンさんですね、はい、対決はガイモンさんです、さあケーブルを差し上がれ、ちょっとすいません、一回タイトル戻ります、先週はね、このチームの対決であれはマルチでしたっけ、あれはマルチですね、マルチで負けちゃいました、マルチでガイモンが5コンボ継承のところ4コンボしたんでしたっけ、ね、ただ今日もこのダンジョン3回目なんで、うん、そろそろ大丈夫だ、慣れてきた、いやでもリオナリは生贄になったんだ、村の生贄になりました、
今あのリオネルは貼り付けの刑になってる。あー最悪リオナリ、昆虫 A に昇格って言われてます。ちょっとおい昇格、昆虫 A に昇格はい、じゃあ両チームとも目を取る準備できたようなので、いいです、画面ください。すごいバチバチだな。ドン。さあ、これどっちが勝つのか非常に見ものでございます。はい、まあ、そうプラスもあんま変わんないですね。いいですね。いきましょう、会場の皆さんご一緒に5秒前から5、4、3、2、1スタート。ガイムはさ、プラス少ないの？エスカマリにもさ、読みドラにもプラスってないけどさ、大丈夫だよ。いや大丈夫だよ、ね、ガイムはあんまりプラス持ってないのかな。うわ、俺さ、俺こんな遅いパスに負けたの。ちょっとミックスが多いから。こんなガイモンのパスに負けたの。ガイモン、続いて。かわいい。ガイモン、応援してるよ。真ん中がガイモンですか。ガイモン、応援してるよ。真ん中がガイモンです。真ん中がガイモン。今、エスカマリ使ったのがガイモンですね。エスカマリ。エスカマリガイモンが。あ、いいですね。4コンボ。これ抜きましたね。もう、リオナリがショックで何も喋れてないんです。おさあ、ガイモンの順調。順調です。さあ、さあ、さあ、さあ。さあ、ここ。読みドラが使わずに、そうっすね、ここは一旦ドロップでしょうね。ドロップをためずにです。いや、ここは俺らとしてはポイント的に意味ではガイモさんを応援した方がいい。はい、私はもう全然両方応援してます。両方に。ただ、ガイモが負ける姿は見たい。ただね、ここまだガイモちょっと余裕ですね。いや、ガイモさんに勝ってましたよ。得点的な意味で。ハラミはちょっとね、前のバットでね、バッテリーがパズル中じゃなくてよかったですね。やべー、抜けちゃったー。カドが2体攻撃に行くのって中だ。ここさあ、ここおさっきのさっきの失敗からここはもう一気に抜きに行くっていう考えなんだ。ここはね、バインド食らっちゃったからね、さっきよく見たら、ハルミンさんのカードが結構すごいガチガチだった。よく見たら気づきよく見たらガチガチ。違うのもエスカマリ。よく見たらね。さあ、ガイモンさん、危なげなく進んでいますね。現在バトル5。いや、いいっすよ、いいっすよ。これね、HP もね、十分あるんでね。おさあ、惜しげなくガイモン変換を使って。これガイモンいいよ。これはバトル5。いいよ。どっちか強くコンボ成功。かなりその反動がいい動きを。反動いい動きうちのガイモンは目覚めましたよ。ちょっと変わったけどね、はい、目覚めましたよ。先週寝てたけどな、はい、ガイモンスキルがない、スキルがない。でガイモンスキルがない。どうする。お、斜めがうまい。ガイモン斜めがうまい。斜めもん、斜めもん。お、斜めもん。さあ、振ってくるか。おー、おー、持ってる、持ってる、持ってる。やっぱ目覚めてる、メロール目覚めてる。いや、すごい。ハッツーガイモン来てる。あー、うまい。ガイモンインフィニティだ。ガイモンインフィニティ。ガイモンインフィニティ。すごい。そうか。さあ、少し前進んでおります。ガイモン。インフィニティはこう途中でスキルがなんだろう。貯めないといけない時間が。あれ、ガイモン。あれ、ガイモンさん。ガイモン、あれ。復活できますか、それは。いいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃない。さあ、復活成功。10倍。復った炎が。まあ、この10倍どんどん減らせるか。うわ、きつい。かけるのね。チームのスキルが伸びている。あー、大丈夫、これはチームランカーズ勝利でしょう。なんだとー、これは盤石よ。盤石だ。よしよしと言って、3番飛びました。クリア。さすがイモン、さすがイモン。反動がいいなと思ったね。反動いいのしましたね。3回ぐらい使ったね。3回ぐらい使ったね。いいやつだ。いや、まだ終わってないですよ。あ、そっか、点数だ。ということは、この流れでいくとですね、僕多分次負けますよ。あら、先週の流れを踏む。おやおやおや。や、リオナリ、実力だよ。いや、それ、それ、剥がしてるんすか。剥がしてねえよ。全然剥がしてねえよ。むしろ傷ついたよ。むしろ傷ついた。できない、できない、ダメだ、あの人しょうがない。あー、うわー。あ、これやべえ。やべえな。落ち込みにも恵まれない。あー、やったー。あー、お疲れ様でした。
お疲れ様でした。ラブコスロお願いします。いや、強かったな。1回戦で優勝はチームランカーズでございました。おめでとうございます。やった。この結果、ランカーズに4ポイント入りまして、すごい、カラカルチームに2ポイント、アップライム主人公チームが1ポイントずつということで、悲しい結果になりました。はい。じゃあ、次のコーナー行きましょう。お便りコーナーですね。はい、お便りコーナーです。まーちゃん、お願いします。はい。今回はですね、イラストの方から紹介したいと思います。イラストのテーマが、モンスターがスキルを発動している姿を描いてくださいというお題でいただいています。1枚目こちらです。じゃん、威嚇発動、ペンネームミスターエビドーさんからです。皆様こんばんは、今年最初の投稿です。今年もよろしくお願いします。スキルを使用しているモンスターで、今回は可愛いのとかっこいいの2枚送らせていただいてますが、こちらは威嚇のエキドナちゃんです。季節外れですいません。皆様寒い日が続きますが、体調管理をしっかりしてお過ごしくださいということです。ありがとうございます。ありがとうございます。今いるか分かりませんけど、エビドーさんさっきまでいましたよ。あ、知ってます。うん、書いていただいてる。今回現地観覧にいらっしゃっているから、ありがとうございます。いつもありがとうございます。おー、ありがとうございます。はい、次行ってみましょう。ペンネーム浅井誠一さんなんですが、こちらはですね、4コマ漫画仕立てになっておりまして、ぜひ本物をサイトで見てください。はい、じゃん、すごい、すげえ、漫画仕立て、漫画仕立てになってる。西方七星人からのカオスボール、うん、これプロの芝居じゃん。天下無双の砲撃、ヘルズチャージよろしく、ワンパン行くんでよろしくと書いてあります。すごい、もうこれは誰が追い詰められてるの。ゼウス・ディオスあたりが追い詰められてるね。ゼウスっぽい顔が。はい、ペンネーム浅井誠一さんからです。すげえな、ありがとうございます。以前こういうそのモンスターのスキル使用シーンっていうテーマが以前もあったんですけど、その時からこれ温めてくださってたようなので、ありがとうございます。ありがとうございます。以前やったね、ネタも投稿コーナーで使わせていただけると、こういうことがあってとても楽しいなと思います。そして最後のイラストです。こちらイケメンです。じゃん、僕が癒してあげるよ。ペンネームシップの人さんからです。皆様こんばんは、パズドラ界きってのチャラ男ことアー様です。スイーツパフィオン発動時のイメージでアー様、いつかゲットしたいと思っております。全力バトルとても面白かったです。今回も劇的なドラマに期待していますということです。ありがとうございます。まあ、劇的なドラマというかね、1回戦目はなんか非常にあれでしたけれどもね、泥嫌い感がありました。まあ私が言う話でもないんですけど。はい、というわけで、いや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 、自分でハードル上げていく人もこんないますかね。今日はですね、戦いの方がもりもり盛り上がっておりますので、投稿コーナーの方は、来週に持ち越しまして、来週も、マルチのエピソードということで引き続き募集したいと思いますので、今日はイラストのみにさせていただきます。どうぞ対決いきましょう。続きまして、はい、2個目の戦いいきます。あ、各チームごと先ほどの戦った人とは違う人が参加です。はい、山積降臨、やばい、何どうしよう、はい、どうすればいいの。あ、で縛りでしょ。はい、じゃあ、さっき1位だったランカーズ、はい、ランカーズと当たったらやばいっすね。やばいっすね。あ、ちょっと、どうしよう。いや、これね縛りにもよりますよね。 D D あーちゃん、D ランカーズ D、 さっき2位だったハラガル、端を攻めて端を攻めていく。 C C C やめろー、 C はやだ。ミックスと私どっちでもいいんですけれども、どっちからいきますか。一発目か、まーちゃんか。あ、そこまーちゃんか今回。シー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 ってことはチーム主人公 B でございます。よし、マジかー、村さんと村さん、マジなのか。私ベースガール、これはこれで私にとっては結構辛い戦いだな。チーム的にマジかー。あ、同じだ。縛り君、お、いけ、頼むぞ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 、投げたな。なになになに、同じジジブリーダードロップモンスター限定、マジか。え、もう、どうする、無理じゃない、だって私決めるパーティーないの。山次のパーティー組んでた、さすが。そのパーティー組んでた。何分ですか。5分、はい、じゃあ5分かかってます。先行で戦う2チーム以外にも全チーム今の段階でもうできてるよ。今回しますよ。リーダーがでしょ、リーダーがでね、したっけ、俺あれで、はい、これでこれなんですけど。なるほどね。はい、村井さんっていう話、状況はどうなんですか、これ、はい、いや、まずは考えないと。これ、いけます。
この縛りやべえな。やばいぞ。私この縛り無理だよ。いや、この縛りきついっすよ。この縛りないもん。この縛りと銀がきついですよ、うん、これ普段使ってないリーダーを使うことに選択肢がなさすぎてやばい。うわ、やばすぎで。ええ、ちょっと待って、コスケさんはね、無限回廊に行ってね。いや、無限じゃない、これ山積みだよ。山積みをやってる。アップしてます、はい、アップしてます。左手アップしてるよ。やばいよ、この人。あ、これ変換、こっち入んない。そうきたかって感じです。なるほど、まあ、そうだね。なるほど、なるほど。サブにインドラパか、一回、先生でダイナミックるんで、別にそれだけ受ければいい。あっ、村井さんもアップしてた。でもね、村井さんはね、多分ね、ソニアグランとかそっち系だと思うんですよ。いや、そんなことないかもしれない。そんなことない。なるほど。読みドラじゃない。え、でも闇吸収は絶対使わないと思う。闇は使わないと思うんで、はい、闇吸収があるんで、まあ、ゆっくり、ね、そうっすね、そうっすね。さあ、時間見とけよ。はい、5分ですよね。はぁ、まあ、ゼロが、ちょっと今、はい、1分半経ちました。残り3分30秒。さあ、これやばいな、TA にはならんぞ。なんか雰囲気的に TA にはならん。TA にするのは難しいね、タイムアタックにするのは。スピードが出しにくいってことかな。予想でしょうね。だから確実に勝てるパーティーを組んだ方がいいんじゃないかな、なんて思うよね。何分ですか、あと。残り3分。さあ、残り3分。さあ、まだこれフレンド誰の、皆さん決まってるんですか。今組んでます。この番組。こんな番組ある。今組んでますよ、リオナイさん。リオナイさん、俺が喋ってるから大丈夫だよ。今組んでます。大丈夫ですか。今喋ってる。今喋ってます。今喋ってる。じゃ、みんな喋りましょう。みんな喋ろう。3人で喋りましょう。3人で。さあ、ハラミさん、さっきね。そう、さっきね、さっきね、誰かに勝ったんですよ。誰かに。誰かに。さっきのランキング男女さん、あのさ、全員さ、1回死んでる。ちょっと色合わせ。そうですね。あ、そうですね。俺も死んでますね。そうですね。最後死んでますね。仲いいですね。仲いいですね。仲いいですね。人はどうしよう。みんな高いです。変換だ、変換だ。あれも結構悩んでるな。悩んでる。これダメじゃね。もう10回ぐらい変換だって言ってる。はい、残り2分。変態だ、変態だ、変態だ。残り2分です。バルいます。あ、バルいるか。入れてない。ここが色変えちゃうから。あ、そっか。ユライさんまだやりきってないですよね、今日ね。いや、もう全然やりきってないですよね。悔しいっすよね。クリア画面見てないですから。ユライさん、後でリアルだな。ユライさん、後で勝手にプライベートでやりましょう。プライベートで放送終わってから。そうそうそう、放送関係ないから。そっちの方が楽しいよ。そっちで楽しいんだよ。すごい気楽に出てきちゃう。そう、すごい気楽にやりましょう。気楽に村でやろう、村で、うん、村でやりましょう。村でやろう、みんなで。で、村に入れてもらいましょう。1バトル目、どことどこだっけ。うちは多分ガルシなんで。村井さん、あ、そうか、はい、え、俺なんだ。ちょっと待って、マックス村井がまだ、まず待って、やんない。残り、1分15秒。村井入れてもらえるんですかね。最初はあれなんですよ、ここで枯渇しちゃうと。このまま行くとね、村がね、ダメだ、村が崩壊しそうだ。ちょっと待ってくれ。え、村が崩壊。いや、山積みを想定してないよ。山積みがきつい。きついのは山積みなんだよ。あ、ボスまで見てやがったんですかね。いや、山積みのなんか途中きつくない、これ。おお、なるほど。ダメじゃない。あと何分。残り40秒。さあ、やばい、やばい。皆さん、あかんやん。ちょっと待って。火、水、火、光、闇、全部色味揃ってる。揃ってるから。あと誰だ。どうなのこれ。分かんねえ。ちょっと待って、分かんねえ。これ相手だって誰だ。え、天狗。あー、ちょっと待って、ちょっと待って。ダメだ、天狗。ダメだ。天狗、天狗。シンクマいない。キを絶対入れとる。もういい。あ、こいつにする、こいつに。さあ、残り8、7、6、5、4、3、2、1、終了。さあ、組めたのか。終了。組めたのかどうかですね。はい、さした。ああ、これきつい。ダメだ。ダメじゃない、諦めないで。諦めないで。そうやっていつも勝ってきたじゃない。
ちょっと待った方がいいですか。あ、そう、すみません、ごめんなさい。私、ヤマツルドロップモンスターじゃなければ全然二人とも表情が暗い。こっちが音声オフですよね。多分自分大丈夫。こっちはなくて、あ、それアンケート取ってないですね、今日。あ、今日アンケート取ってないね。もう遅いね、でも気になったな。あー、これ真面目にプレイしないとダメだわ、このパーティー。小助さんが真面目にプレイしないとダメだわって、はい、いつも真面目にやってないんですかこの人は。不真面目野郎がこれは真面目にプレイしないと勝てない。やばいやばい、発言が喧嘩売ってるよこの人。頼むフレンド出てきて。フレンド何でもいいのか。何がいいの。あ、フレンド何でもいいのか。何でもいいっすよ。おや、あ、変えていい、これフレンドだけ変えていい。フレンドだけだったらいいよね。フレンドまだ大丈夫ですよ。めっちゃコシコシ話してる。みんなめっちゃコシコシ話してるんだけど、どうしたらいいこれ。まあね、やっぱなんていうか、もう崖っぷちに立たされてるチームと、まあなんて言うんですか、まあ4ポイント取った絶対に勝ちたいというね、若い力をね、こうなんていうか、そういうところですかね。まあ、そうですね。まあでもそれくらいみんな真剣に取り組んでるってことですからね。はい、皆さんその辺をね、よかったら評価してあげてください。ぜひぜひ。我々のもうパーティーをね、オッケー。ここは多分チラ見せ、チラ見せ、チラ見せする。我々は大丈夫です。組めましたようです。組めましたようです。いやー、どのパーティーで画面ください来るんでしょうね、皆さん。おおー、あー、なるほど。誰だあれ。グランダーサと、グランとボルメテですね。お、なるほど。村井さんはボルメテ、まあ、かなんていうか、リーダースキル的にはガール大丈夫、まあ、なんていうか、火力を出しやすくですねしてやるのが村井さんチーム、うん、で、まあ、とにかく常に超火力でっていうのが、まあ、ガールチームなんですが、まあ、やはりね、鍵となってくるのは、まあ、欠損ですね。まあ、ニフラワーでね、確実に盤面汚されちゃうんで、汚されるっていう表現はどうかと思うんですが、行きましょう行きましょう。それじゃあ、皆さん、カウントダウン参ります。まず調整ボタン、調整ボタン押してからね。はい、はい、じゃあ潜入してください、お願いします。挑戦ガルよ。やっと緊張してんだけど俺。だからプレッシャー、プレッシャーかけに来て。盤面は、お二人とも変わらずですね、欠損なしからのパスケです。それでは行きましょう。はい、5、4、3、2、1、スタート。いや、最初にやったあのアクションあれだよね、村井さんの作戦だよね。多分、手汗を塗りたくってますね、村井さん。いや、プレッシャーかけに行ったよ、プレッシャー。村井さんがね、しっかり2人とも、こずんで突破ですね。まあ、個人的には2フロア、3フロアですね、コンボ吸収と、まあ、闇属性吸収があるんですが、闇属性がね、使った。村井さんのね、副属性が闇属性多いから、あの並びが吸収がね、ちょっとそうだよね。お、何？そうなんですよね。で、闇、そう、村井さんの選択肢がすごく一応ここ正解で、一発目で落としていかないと水ドロップ逃されたりとか、結構確実にはきつい。あー、これ受けちゃきたねー。ガール水ぺやっぺやー、ガール来てねー。で、村井さんは欠損せず、色を変えていって、ガール落ち着いて、ガール落ち着いて、撃破できるんですか。あー、ガールがここで続ける。村井さんチャンス。画面落としてもらっていいですか。落ち着いていこう。いやー、ちょっとガル落ち着いて、これも落ち着いていきましょう。はい、盤面的には非常にいいですね。欠損なしでの、バトル3、ここで闇吸収が出てくるんですがね。フレンドどこ、しっかり行きたいですね。フレンドどこいた、もう誰にや。行きまーす、どうぞ。まあまだ全然追いつけるよ、全然焦んなくて大丈夫だよ。お、はい、やっべ、闇決まってねー。欠損がなければいい。さあ、原田チーム、ガール非常に、またね、ワンフロア非常にいいコンボからスタート。さあ、ここから追い上げといきたいところだと思うんですけれども、まず全然ね、多色の高い多色のパーティーなのでね、
十分逆転可能だと思います。やはりね、結婚したりとかするともうね、一気に解けた。素晴らしい、ナイスパズル、皆さんナイスパズル、うん、大丈夫です、大丈夫です。ただね、あとやっぱり火力ですよね。しっかりガルチームはラードアリ組んでる、ね、オッケー、こっちが上だっていうところがあるので、まあ、その辺も、ね、注目して見ていただければなと思います。で、ですね、非常に個人的に心配しているのはインドラがちゃんと溜まるかなんですよね、ガルチームの。そんなこと聞いてないよ。溜まらないと山崎の先生刺激が落ち、やられちゃうんで、HP 的に。お前ガル、さあ村井さん、これ一撃かな。素晴らしい、ナイス。で、まあ、村井さんはバキで、こう対策していこうという編成だったんですが、死がねえんだよ。まあ、バキ的にはもうすでにバギーは使っておいていいんじゃないかなと。同感だ、バギーを使うぞ。俺はバギーを使うぞ。新しい、やばい。ちょっとね、フラッシュの前回の気が、あー来ない、あーガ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 ー、まさか村人 A がこれあれでしょ、毒消して先生耐えられないやつでしょ。毒まで消しちゃって、毒も消すつもりだよ。毒消すつもり、いや消さない。おそらくラップぐらいはですね、もう腹張りがやり直してるんで、かなり落ち着いてプレイしてるんじゃないかと今心境的にはね。消す、さあ回復も行きたいけど、回復か、あー大丈夫か、大丈夫か、抜けるのか村井さんは。いや怪しくないか、え抜けない、その裏頑張れ。リンシアが抜いたね、それぐらい頑張れ。リンシア頑張れ、リンシア、はい、十分いいんじゃないですか。あれ、やべえ、もうえ、これまたする、いや、大丈夫、大丈夫。さあ、ここで、ちょっと待って、やはりね、水道は、これは難しいですね、早速でやろうと思うとね。つこう、つこう、大丈夫、回復すればやられないから大丈夫だよ。なんで列にしたんだ。うわダメだこれ、すげえなここ。やだ、ブレイさんもね、まだゲームオーバーっていう可能性があるんで、ちょっと待ってよ、そこだけやっぱり、ちょっと待ってよ、安定してクリアすることを考えないとですね、はい、これはやべえぞ、やばいね、ここのダンジョンむずくない？いや、ここむずいよ、ね、お願いします。いや、まだね、ガル大丈夫、落ち着いて、これまだ村井さんやられる可能性あるから、うん、ワンチャンある、ワンチャンある、おー、すごい、ナイス、何、頑張れ、バギー頑張れ、バギーバギー、まあ、やべえ、やばい、バギーいい火力、バギーいい火力、落下しましたね、バッチマイ、色が、結晶してるんで、結晶してる、どうするかな。正直ね、山とかける、デジットね、使ってよかったかなとは思うんですが、安定していく場合なんですけど、山からね、山が結構消してくるんだな。まあ、ここからね、軽く耐えようと思うとですね、まあ、やっぱり回復ドロップはしっかり確保して耐えていた方がいいですよ、村井さんは。さあ、まだですね、花丸チームですね、耐えた方がいい、あ、いや、大丈夫だ、攻める、さあ、いった、いいですね、水ドロップが取ってこやきやすくなる前にしっかり落として、また理想な形だと思います。で、暗闇、これ覚えてられるかな、覚えてないです、覚えてないです、ベジットソード打ってもらう、いや、ダメージ的にダメージ的に、いや、ベジットソード超居残るのか、嫌だから。さあ、どうだ。さあ、しっかり暗闇の中で水を打っていくのはちょっと難しい、どうだ、これね、え、木がなかった、まあ、木はそろそろありません、どうだ、さあ、バッチマイ、いけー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 、非常にですね、いい戦いというか、面白い戦いだったかと思うんですが、負けたー、勝者、マックス村井ということで、主人公ね、ちょっとこの小杉の余裕感が、はい、なんかこの後の展開をちょっと予感させるな、申し訳ない、何を出してくるか、何を出してくるんだ、その対策済みだみたいな、いい接待でしたね、うそー、村井さん主人公でしたよ、やった、勝者ね、
2回、もう3回ぐらいパズミスってたね。あーめっちゃ非常にいいですね。ただチーム戦ということでやっぱり緊張しますね。これ緊張します、はい、緊張します。とでも村井さん村長に昇格。おっしゃ村人から村長に昇格。お村長。いやその前に主人公だから。主人公。いや申し訳ない。お前いやこれね本当はねランキング男女僕じゃなかったんですよね。あの縛りのでも結局どっちも同じ縛りっていうね。そうもうもうだからどっちにしてもねすいませんね。はい、あ薬草くれって言われてます。村長薬草。村長薬草画面ください。薬草。はい薬草。マオさんの音してる。え嘘。全力で。なんかダメだったか。差し直しですね。はいはいはい、差し直し。音がそもそも出てない。いや落ち着いていきましょう。みんな落ち着いて。音出てない。うん、あれゲームの BGM オンだよ。でコスケがオフだよ。はいオフにしてます。ゆっくりいきましょう。ゆっくり。うん、コスケはね多分スカルトだね。おなるほどなるほどなるほ なるほど強いですよねスカーレット。はい今フレンドの戦略中ですお待ちくださいすげえ顔強いですよねコスケさんねスカーレットね強いですよ。はい、はい、OK でーす。強いっす強いっす。えあ、まおちゃんあのね10秒ぐらい待たんとかん、ね、切れてる、まあ、スカーレットだからちょっと待って顔切ってみたいなスカーレット音が消えてから大門さん何が出るかお楽しみ。大門さん次は多分ガイモンさんにカメラが行くと思います。やべあ、メガネが画面ください。あ、次あるのか。舌を出すでない。はい、おわへぇおわ。2人ともね、いいんですけど重いですよ。リーダースキルがバイルズダストゲーにね。あ、死んでる。すごい変わってきた。ウズあれ、ワンさんこれフレンドはサクヤにするんですか。アテナサクヤ。アテナアテナではなくアテナサクヤ。はい、じゃあ行きましょう。5秒前。いや、これ派遣入してからですよね。あ、そっか。どうぞ。あ、はい、編入。落ち着いていきましょう。行きまーす。5、4、3、2、1。うちるっていらないんですね。何アリババ？アリババって。パーティーはクリスマスソニア、ベリアル、アリババ、カツエミネルバです。でこうお黙りされるんですけど、愛されないドンマイ、まあされてもされなくてもいいんですが、ここはねラオウが生きるんですよ。自ら解説。はい、あとはねコンボをね組んであげるだけなんですけど、やっぱりコンボをね組むっていうのが非常に難しいこの世の中。でございます。あ、マオさん、うまい、ね、この緊張する場でね。そうですね。はい、次に何とかいけて、はい、よかった。はい、2フロア、あ、3フロアですね。次、暗闇に行けちゃうんですけど、まあここはね、しっかり、盤面を覚えておく。そのテクニックによって、人間ね、成長するんです。マジでか。はい、オッケー。なるほど。何で、6、3で消せば一撃で落ちるんですけど、はい、OK です。言われたら完璧だ。すげえな、はい、HP 5万もあって全然来るんですけど、ここはですね、ヘッドタップが使わずに目いっぱい、ターンを使ってあげる。どうした、火だ。で、火を呼び込め。はい、来るんで OK ですね。で、もう一旦待っておくことによって、はい、ラストですね、花火が打てるんですよ、皆さん。みんな好きだよね、花火ね。俺も好き。何余裕があるな、マジで。やべ、火も消しちゃった。はい、OK。 はい、まあ、1点で十分です、ここは。はい、OK。 早いか、こんなに早いか。嘘だろ。で、次、ここでミネルヴァを取っておくことによって防御力を半分にして、一撃で落としていくことが可能です。はい、こんなんで余裕です。なるほど。はい、勉強になるか。普通にはい、で、できればここ天にめっちゃ今ね、溜まっておくとまあいいんですけど、まあアリババね、マオちゃんが突然落ち込んがしてる。はい、操作時間が伸びつつもですね、まあ、こんなもんで、HP も非常に高いんで問題なく一撃でいけるかなと思います。うわーいい。これ2ターンスパイクする。何もいいよ。で、残りここ2ターンじゃないですかね。これではですね、ソニアグラソニアを使うことによって2ターン短縮されて花火になるんです。はい、終わりました。なーにすげーな。
あーもうやばい。来た。で、強化努力も入れてあげて。完璧。お疲れっしゃー。完璧。はい、ということで、こんな感じですね。これはすごい。縛りを感じさせないプレーだ。これは早いな。やられた。これを見て、どう挑みますか、村人チーム。いや、村人チーム、パーティー変えようないから。そうですね。変えようがないというか、変えちゃいけないので、私が挑むのは、あれですよ、はい、急ぐだけ。かっけえ。かっこいい。もう気持ちの問題ですね。ただ追いかける、それだけ。かっこいいな。急ぐだけ。ただ追いかける、うん、急ぎましょう、村井さん。なぜかリオダリをつけてコメントしてます。リオダリさん、何を想像してるんですか。それでは、ゲーム画面ください。やっぱさっきの負けがきっかけだった。そうそうそう。まずは挑戦ボタンを押します。挑戦、はい、行きましょう。はい、また気がない。でも大丈夫。村井さんは急ぐだけ、俺は祈るだけ。ちょっとうめえ。いいかーい。はい、村井ちゃん、泣かなくていいんだよ。大丈夫。いきますわよ。5秒前から5、4、3、2、1スタート。はい、ミニルバ発動させます。まずね、色がなかったら、5個あったらね、いいんだけど、まあ、使っていくしかない。はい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 。余裕だね。あ、今のはちょっとね、ちょっと想定外なんですけど、個人的にもね。はい、はい、ニューは、はい、完全に乗るでやりんす。で、お邪魔にされちゃうんで、ラオウで帰るでやりんす。ポンボが組めるかが怪しいでアリンス。はい、大丈夫でアリンス。何か。いや、アリンスって言うんじゃないですか、あいつ。なんとかでアリンスって言うから、じゃあ僕もアリンス系でいこうかなと思ったんですけど。風に乗るでアリンス。そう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 。さあ、マックの前が根性で5色決めて、こいつどうとしてますね。はい、行きまーす。お邪魔。はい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 。あー、残るか。あー、よく食べてた。まあね、やっぱね、確実にね、確実にね、行きたいところで、右にをね、ターゲットすることによって闇の攻撃を左、あっちに取っていってくれるんで、闇吸収をね、なんとか処理してくれるんですよね。はい、運でもって、ここは先ほど言った通り、目いっぱいスキルを貯めます。バッグしまい、一応色があるので、まだワンチャンスじゃないですか。はい、じゃあ倒します。まだです。色あるけど急ぐよ。一列でいけちゃうやつです。色あるけど急ぐよ。ボルメテウス。はい、でもってミネルヴァがいるんで、すごい刺激です。ナイスボルメテウス。はい、ナイスボルメテウス。色ある。はい、んでもってですね、あとはおいおい、ちょっとスケルコンシステマティックなプレイ。あ、オッケー。ナイス。オッケー。で、ここでね、ラオウがね、色ね、溜まったらもっといいんだよね。でもここなんですが、ちょっとさっきと違ってここでもうソニア打ちます。最後ラストなので、平和に倒していきたいなと思います。あ、やべえ、キー揃ってない。最後アリババラ王で盤面2処分できるんで。なるほど。やった、ミスった。2段段段でいけるんですよ、ね、はい、抜け。さあ、これはもう間に合わないですね。気合で抜くところ。コスケが花火を打つのか。いや、花火じゃないですね、これはね。花火にはならない。でもこれは適当に。やめろ。わあ、すごい。打つな。ちゃんとまだ俺は納得したいんだ。ちゃんとコンボするように来るんだ。すごい。皆様でいきます。ブレイクでいきます。私何と戦ってたの。ここベジットあったのに。ベジットあった。移す価値なし。移す価値なし。あーあ。あ、見た。はい。あー、頑張った。すごい最後だね。あれやっちゃって。オッケー。いや、前回の雪辱を果たしてますね。ここまで完璧に。そうですね。はい。はい。ということで、今回の山積み降臨の戦いはランカーズの勝利でした。では、グッズ紹介コーナーになります。入ってこい。パワーパワー。いやいや、村井さんね、まあ、うまかった。グッズ紹介行こう。商品紹介、いっちゃってもいいですか。なんて言いました今。チームストア新宿の
調子乗り出した。調子乗り出した。調子乗り出した。ずいぶんあったかそうな、かけてますね。あったかいです。ちょっとこれ見せてもらってもいいですか。見たいですか。はい、くるっとくるっと。お、あ、お、かわいい、出ました。かわいい、かわいい。こちら本日から発売のマミルトンブランケット、こちら EC 店舗両方で数量300個限定。え、300個限定で増産はしません。え、1人1枚ですか。1人何枚でもいいですけども、300個以上は作りません。なんで売り切れたら終了。俺3枚ぐらい。なんでぜひぜひお買い求めください。はい、じゃあ次いきますよ。はい、はい、次こちら、こちらですね、イヤホンなんですけれども、ただのイヤホンじゃないんですよ。サイダーが飲める。飲めないです。飲めないです。イヤホンジャックを使うかと思いきやですね。あ、見た、記事見た。見ました。こちらなんとライトニングで、これさ、どう、やばくない。直差し、ライトニングに直差しのイヤホン、ライトニングに直差しするイヤホンなんです。これ記事で見てめっちゃ気になってる。すごいんですよ。これどう違うの、どう違うの。これはですね、デジタルに、アンプを通して変換することによって、ハイレゾ音源、かなりいい音質で聞くことができるっていう。ハイレゾで聞けるっていう。すげえ。すごいんですよ。でこちらがですね、色がですね、色が赤と、え、これはグリーンと、ちょっと気になるな。グリーン、グリーンと、グリーンと、さらに、さらに白と、ね、さらにこんがらがっちゃった。こんがらがっちゃった。ちょっと待ってください。あの、スタンバイが長かった割にぐたついてませんか。青、そうですね、4色ありますので、こちらぜひぜひお求めください。さらにもう1点、もう1点あります。じゃあ、しげなくん持ってきて。例のうるずさん、ウルズさん、あちらに。ウルズさん、怖い。これちょっとね、強く持ってこれないんですよ。強く持ってこれない。ガタつくと崩れちゃうんで。すげえ。こちらパズル&ドラゴンズ覚醒ヘラウルズフィギュア。でかっ。かなり造形美が、うん、でかい。さっきお世話になったやつどこって。お、いいですね。でこちら台座がですね、エンブレムになってるんですよ。わかりにくいかな。ダンタララのね、パズラのね、エンブレムになっていて、青くグラマーな体、うん、ほら、こんだけ、ね、傾けてもびくともしないウルズさん、さすがいいバランス感覚で。迫力ある炎のエフェクトで、かなりテンションが上げ上げになるウルズになっておりますので、ぜひお求めくださいということで、そんなところなんですけども、以上チームスポーシーズンから商品紹介でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。イヤホンめっちゃ気になる。ちょっと彼らの成長も楽しみですね。練習してもらいましょう。毎週ね、ちゃんと練習を。さあ、じゃあお品書き最後の戦いいきます。はい、マルチです。はい、ゲームコラボ。はい、本日結構クラッシーがですね、ゲストに山本プロデューサーが来るということもあって、うんうん、比較的簡単じゃないかみたいな感じでダンジョン選定したみたいなんですけれども、ちょっと縛りとかね、へっぽこっぷりとかいろいろ発揮しながら、かなり時間が押しております。ソロプレイ難しかったですよ。全然難しいと思っちゃったな。まあ、なので本日9時半に終わる見込みはございませんが、はい、頑張ってデュエマコラボいきましょう。いきましょう。はい、早速いきます。はい、あれ今さっき何点だっけ。あ、大丈夫、もうそういうの大丈夫。もう進行急ぐから。さあ、すみません、押してるんです。 A が欲しいな。 A が、 A？ いや、 B でした。あ、端から始めた。 B、 チームランカーズ B。 徐々に生まれる。 D、 チーム主人公。同じ方向からやつ。おめでとうございます。さあ、来い。 A、 はい。 A、 D、 D。 おー、3位がどっちもどっちか。どっちもどっち。どっちもどっち。これね、C です。マジか、いきなり。あ、でもじゃあ前回のリベンジができる。あ、リベンジ。そうだ、はい。ちなみに本日ですね、チームランカーズ1位2個取ってまして、なんと8ポイントで、すごい、圧倒的に抜かれた。結構圧倒的になってて、やばいっす。マジか、まだ抜かれてないか。いや、ここ大事ですよ。ここ大事ですよ。大事ですね。まだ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 。OKOKOK。 ノーカン、ノーカン、ノーカン。いや、もう振っちゃったね。振っちゃったね。
すいません、今サイコロがもう振られ済みになりまして、はい、結果がこちら2ってなんだ、縛りボードは縛りボード180以下じゃないですか。ポストかプラスか、ポスト、コストですね。自チームコストソース180以下、パーティー組んでください。コスト180以下、それまた今から5分間用意と OK。 はい、これ結構大幅に変えないときついな。でもこいつのリーダー自体はすごくあれだと思うんで、コスト高いよ、この辺を外せばいい、はい、相当がこんな感じ。コスト低すぎないですね。180で、ここでさらに楽しみにしてあげる。ちなみにこの間に確認しておきますが、もし途中で、セッションが切れてしまった場合、どちらがどれだけ進んでいても、強制的にノーゲームとなりますので、あらかじめご了承ください。途中で通信が切れて、セッションが途切れてしまった場合は、どちらがどれだけ進んでいても、その瞬間にノーゲームとさせていただきます。まあ、なんかボスのラストパズルの手を離した後とかそれぐらいだったら、まあ認定で認定トライっていう感じでもいいんですけれども、基本的にはノーゲームとなります。あれですね、8人全員が考えるってなると誰も喋んなくなるんですよ。あ、さあどうやらランカーズはこれでいいんじゃねえかと。はい、モンスターコストが180ということで、それほど飛び抜けて強いパーティーを、ね、組めるわけではないんですが、その中で各選手が足りない頭を絞って考えております。この2人が特に足りないですよね。OK、田中チームテーブルを切りすぎて全然喋んないからね、この2人は今日。ああ、じゃあでもこれから喋んないですな、もう。はい、ちなみにさっき面白いコメントで、僕たちかまだランカーズ、リオナリーのリオナリが住んでいる村の家はさっき燃えていたとかありました。燃やすな勝手に。おい村長、まだ復活しちゃったぞ。昆虫 A のこと悪く言うな。ふざけんなお前。昆虫 A のこと悪く言うな。チームじゃねえかお前。仲良くやろうよ。あ、ちなみにですね、村井さん、はい、この間にグッズ紹介やればいいんじゃないかっていうコメントありますね。確かに確かに確かに5分使い放題ですよ。それ超楽しいな。はい、来週からどうします。はい、そうしましょう。すごいですね、あのコメントで構成変わりましたね。ありがとうございます。先にマルチの構成を決めてからね、縛るよね。やっぱ何かというと疲れる。今日はもう小回り。はい、はい、あ、待ってください、まだ調整ケーブル刺す前なんで、ね、10秒くらい待ってね。はい、ドン。え、鼻が僕の方はあのあれですね、システムオンなしで出てないですよ。あと Wi-Fi 確認、Wi-Fi 確認できてますか。全員同じ Wi-Fi ですよ。 OK です、はい、はい、OK ね、 Wi-Fi、 Wi-Fi、 全員同じ Wi-Fi で環境同じでいきます。あれ、OK、 これ一個あるか違う。あ、はい、Wi-Fi 確認させてください。今、ポイントで、あの、冒頭で縛りを決めればってあるんですが、ダメです、準備できちゃうから。音声差します、ね、Wi-Fi、Wi-Fi、Wi-Fi。直前にこう、いきなり縛りが変わるから、ちょっと面白みが出るのかなって感じですね。クラッシーすまん、私の端末なんかパスワード消えちゃった。もう一回やって。60万だと思うね。どこ入ってるか。あれ、なんで私外れてんだ。 Wi-Fi ZG ね。はい。で、ただ、前もっては残りの電車で、現地の方で Wi-Fi ルーターとか使ってる方いたら切ってください。ファイル、はい、HP が入ってるから。あ、そういうこと、うん、あ、そっか、うん、あ、そっか、めんどくさいな。先生、多いのか、全部お伝えしたんですけど、そうだね、どうしよう。 OK、はい、大丈夫ですか。はい、もうほぼほぼ時間でございます。よろしいですか。うん、いいですか。これ立てるんですか。ケーブルつなぐ人が立ててください。はい、本日の最終戦でございます。今日ランカーチームがここで1位を取るとですね、なんと恐ろしいことに本日ランカーズ12ポイント、
やべえ。あかんよ。オッケー。やばす、やばい、やばいっす。やばい。それはすごいやばい。これはダメだ。ポイチミ行きましょう。ここで全勝。前回よね。はい、オッケーですか。オッケーです。画面いただきましょう。画面ください。本日最終戦デーマコラボでございます。真ん中がランカーズ。なんであれは。はい、ですね、このチーム平均コスト高いんですけど、浜姫を1体入れることによってコストを下げます。ギリギリっても170です。僕とガヤノさんほぼほぼ同じです。170ぐらい。はい。ハラガルチームはどれぐらいなんですか。170です。あ、ちょうど2チームとも170ぐらい。強いのかあれ。では強いのなんだあれ。わかんない。未知だ。初めて見た。まず侵入だけ。まずは侵入だけで、侵入後確認をして、もう3秒5秒以内でもうスタートいきますんで、はい、押してください。あ、先制処理してくれた。はい、これちょっと待ってくださいね。いきます。はい、3、2、1スタート。あ、ハラガルはこれ、必ずビジットを使う感じですかね。なにー、あーっと、ハラガルって感じで、次が、真ん中に、こういう回路。なるほど、はい、真ん中になるってことです。はい、1列取って。いいかなってやがる。褒めちゃった。全然いいよ。素晴らしいことに対してはもう褒めていこう。褒める人です。いい、完璧です。次が3フロアで、今バトルで1差で、ここで変換使っていきます。倒し損ねがね、本当に嫌なんで。さあ、ハラルの方も一応は出てこないようですが、コウスケの方もこれは早い。すごい、ちりばりに進めて、バトル成果さん、そろそろ使ってもいいです。そうですね。さあ、ハラガルはラッキーですね。ベジットだから。これは一列ちょっと。あ、また硬いよ。はい、そうですね。あ、接骨の指示が的確ですね。あの、ラッカー。あ、次。5フロー。あ、やって、こう、中ボスなんで一列組んで終わりなんですけど。で、これでロキが入るんで。あ、ロキ入れないか。さあ、今ちょっと危なかったですよ、ハラガルチーム。そうか、ベジット使っちゃってるんだな、2枚とも。あ、カナ来た。ラストが、あれなんで。お、パスマ。バッシュ、はい、最後コンボ吸収が来る可能性があるんで、バッ、最後コンボ吸収があるからガイモンには任せられない。ガイモンもカスゴロ、何ガイモンいいのか。いいんだ、それも作戦だ。はい、いいっすね。やっぱエスカマリがいい感じで働きますね。はい、ラッコンボ、素晴らしい。さあ、ボス戦突入ランカーズ。はい、コンボ吸収来なかったですね。よっしゃー、まあ、ね、関係ないですけどね。僕の方はね、関係ないんで。はい、ということで、もう締めのコメント嘘マジで。助けがフィニッシュに入ってるぞ。嘘だ。さあ、もう最後の作業だ。早くねえか、それ。あ、うわー、ヤミさん、説明しまったー。イエイー、ランカーズ、圧倒的な勝利。ヤミさん、負けた。俺ら負けた。気づいてなかった、してた。俺ら負けたからもう止めに入るよ。負けてない。ありがとうございました。はい、作戦通りですね。はい、いい、よかったです。はい、こっちが BGM オフ。いけるよ、いける。浜姫がね、浜姫いいね。カメさん、よく見て、画面。カメさん、画面よく見て。もう俺らの画面閉じてる。ちなみにですけど、まだある、まだある。使ってる人の浜姫はスキルです。すいません。もちろん、はい、もちろんなんだ。あ、ボス、オッケー、ボスだ。ボス、ポテロはオッケーですかね。どっちが立てる。よっしゃ、弾いた。よし、私あ、まだやってる。ということで、ガヤノさん、我々今日10ポイント以上勝った。確定しましたね。スタケダも10ポイント確定。よかった。ソウソウいる？いてない。うん、あ、ソウソウ、どっちもいい、どっちもいい、どっちも決めよう、決めよう、もう決めよう。来てない。ちょっと待ってくださいね。うん、よし。あー、おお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 
村人さんすげえ怖い顔してますけど大丈夫ですか。ワンパンしたんだよな。リオナレお前今日憔悴してるのか。そんなことないよ。いいよ。よし、頑張る。落ち着いていきましょう。どう8個っすか、ね、8個。うん。孫悟空です。くそ、いいとこなかったな。結構いいとこなかったらしいよ。くそー。2回戦目、別ブロック。チームアップライム VS、チーム主人公いきます。はい、ゲーム画面ください。アップライムチーム、今日、両方とも1点ですからね。まずい。とか取って稼がないと。大丈夫です。自信あります。はい。準備。別だ。はい。別子だ。それでは、潜入お願いします。はい。山竹なんだ。3秒前からですか。3秒前から行きましょうか。まだですよ、まだですよ、まだですよ、まだですよ。はい、それではカウントダウンいきましょう。5秒前、4、3、2、1、スタート。ごめんね、5秒前から。抜けるはずだ。いやー、マモさんに抜けたー。あいつ防御力が100万ですね。なかなかできないですね。はい、ただやっぱりそれでもなんて言えばいいですかね、カイトチームね、火と光にほぼ寄せてあるので、まあ、全部色消すんじゃなくて、え、間違えた、ちょっと消していくでもいいかなと思うんですが、スキル間違えた。真央さん、真央さんのバル連打してた。マオさんのバルキリー連打してたら俺のライダーだ。何やってんすか。第一が違った。ほらほら。さあ次はチームを見間違えたというミックスのこの弁明。まあこのチーム、あの2人ともですね、2チームとも両方ともあの固定ダメージがいないので、ほぼ本当あの硬い子がどんだけ出てくるかによって、その勝敗がもろに変わってくるかなと思うんですが、ちょっと今ね、マオさんとコンボが弱かったから、カタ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 、まずしっかり消さないとね、敵が水なんで。待ってね、あ、追いつきましたね、松前チーム。じゃあ主人公チームか、いや村人チーム、まあどっちもいいか。パッて言おうか、分かんない名前があるし、はい、出します。で、これできればね、攻撃受けたくないんだよね。そう、遅延になっちゃうんで。そうで、スキル使わないで。マルチプレイにおいてスキル遅延ってほんとめんどくさいんで、スキルたまらないじゃないですか。うめぇ、もう松前、よくパッチワンコップ増やしましたね。さあ、16倍の先行は一応アップライナーですが、ほぼ同時に、マックス村井チームも、決めてくれ、主人公チーム、主人公チームですね。え、俺さ、スキルないじゃん。あ、そうそう、遅延されたね。スキルないじゃん。次の4フロアに関してはほぼ同等というかですね、出現しては、まあ、両方とも、ね、固定じゃないや、あの高校が出てないので、よし、OK、いいんじゃないかなと思います。 OK、 先行相談は、マックス村井チームですね、しっかり色を決めていったところです。ちょっとね、アップライムチーム、選挙があんまり良くないかなーなんて思うんですけど、どうかな。さあ、どうだ。さあ、ナイスパズル。さあ、マックマイチーム、注目を撃破して、ラストパズルに、ラストパズルじゃない、最終ゲージですね。バカすぞ。そうですが、もうそうですね、ここはもう一切でさっさっといきたいところ。頑張れ。アップライブチーム、さあどうなる。ボンボン、いい勝負だ、いい勝負だ、いい勝負、いい勝負、いい勝負だ。まだ分かんないぞ、これ。抜けないか。一撃でいければ、あー、いけない。よし、さあ託された。リオナリはどうする、どうする、パスするか、しないか。今いけ、リオナリ。なぜ今使ったかよく分からない。いいから行け。さあ追ってきてるアップライブチーム。さあほぼ追い、ほぼ同等。ラスト、ラスト、はいはいはい、それでいけ。うまいうまいうまい。おお、揃った。やばい、やばい。さあ、リオナリー、やるべきことは全部やった。無事やった、お願いします。オーケー。よっしゃ。よー、マックス村井チームはあんだけ固定ダメージというかね、攻撃力が 2体ぐらい出てきたのにも変わらずね、しっかりクリアできたのは、やっぱり非常にプレイングが良かったんじゃないかなと本当に思います。硬いやつは引かないっていうのも重要ですね。そうですね、硬いやつはもう引かない。リオナリ相当次スピードいるぞ。引かない。そうですね、頑張って。ちょっと何言ってるか分からないですけど、久しまとめてした方がいいよね、ルールは。はい、硬いやつを引かない。本日最終戦。なんか生まれましたね。なんか生まれたぞ。なんか生まれましたね。いや、デュエマコラボやったの2回目なんです。い
やばい、はい、ディオナリー、はい、昆虫から卒業だってよ。もう卒業したよ。いじるな、めちゃくちゃそれ。昆虫って面白くない？スタミナ回復戦とあかん。いや、こう闇だったら、いやこれも闇だった結構あるのにガルシー。はい、どこが勝つのか分からない。分からないね。結構勝敗があったので、ランカーズ以外ゲーム画面ください。ランカーズ強いな、やっぱり。おーい、はい、おぉ、なるほど。で、何やりましょうか。いや、そう、ね、もう分からない。誰なの、全然間違った、はい、誰なのあれ、まあ、個人的にやっぱ不安なのは最後のコンボ吸収ですそこは闇出てきてっていうと、あとね、ロキがたまらなかった事実。なるほど。さあ、いくぞ。挑戦を押そう。はい、挑戦。さあ、この先生が終わったらカウントダウン。うわ、硬い。まだですよ、硬いですよ。硬いやつ、硬いのあるよ。さあ、2、1、スタート。こうランカーだね、闇が5個あったん、あ、6個あったんだね、最初は。スキル使わずに。これで足りちゃう。ラッキーですね、それはそれで。さあ、これ抜けないと思いますよ。あー、抜いた、抜いた。すげえ。ギリ。頑張れ。頑張れ。戦え、まだ戦える、まだ戦える。いや、いや、頑張るしましょう。すいません、バルブ。いけるようになった。タイムが今近づけた、間違えた。今ちょっと浜姫余分に使っちゃいましたね。いや、浜姫も使わなかったら足りなかった。ごめんね。さあ、ただ闇属性がないが副属性だけど、ちょっと無いけるのか。あー、はい、オッケー、来た。やばこれはもう本当。さあ、これは固定ダメージ。そうですね、固定ダメージ。固定ダメージか。エッカ使って、バル使って、これ使って、もう次もピッチするわけです。すげえな。マジ、もうこれスピードプレイ専用のこのスキルの使い方。じゃあ僕がピッチするわけです。うわー、村上のもさあ、俺ここからでガンガンパスしていい、パスして、パスして、パスして、え、何ランカーズ、もうこれ決まってんの。さあ、バトルファイバーさせたらランカーズ。うわー、これ99%知ってたんじゃねえかってぐらいすげえな。スキルを使って闇はあえてもう1個残した。ありがとうございます。ああ、ありがとうございます。オッケーオッケーオッケー、消えちゃったよ。オッケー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 。さあ、ランカーズ、ここは到達のようにはこれ、ランカーズ抜けない。ただね、ここまだ敵の方にまだ飛んできません。大丈夫、闇属性あるんで大丈夫。さあ、こっちが大丈夫大丈夫と言いながら、パズルを決めて、ここは進めていきます。すごいな、落ちやすくなってんのか。落ちきやすくなって、落ちきやすくなって、落ちきやすくなって、そこ拾わないであげて、落ちきやすくなってますよ。おー、攻撃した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 、こんなにいらない。さあ、弾いて、さあ、あんた、あんたも仕留めるだけの状態になってる。10個もしてたあんな勝てんのか。さあ、ランカーズスキルが足りるんですかね。いや、ランカーズがパス、パス、めっちゃ溜まってる。ロッキーもいた、ロッキーもいた、全員溜まってる。あ、パスすんな、ガイモン。あスキル的にパスや。きっちり、よいしょ。ランカーズ本日3対3、完全勝利じゃないですか。完全勝利だ、完全勝利だ。全部負けた、全部負けた、完全勝利だ。すごい、お見事、はい、全部負けたわ。強い、これはすごい、やっぱ強い。お見事、強い、全部負けた、うん、本日ランカーズ全勝。文句なし、強い、あ、強い、強い、すごい。今週やったこと、お品書き貸してください。こちらですね、はい。じゃあ、まーちゃん同時にこちらも横で見ましょうか。はい、中条兄がこの後採点表を出してくれるんですが、今日の戦いを振り返ります。はい、1戦目、サタン降臨でございました。サタン降臨じゃねえや、サタン杯でございました。サタン杯、こういう結果でございます。ランカーズ1位、全体図でいいかな、全体図で。ランカーズ1位、ハラガル2位、アップライム主人公チーム1位。続きまして、山積降臨、こういう結果でございました。ランカーズ1位、主人公チーム2位、アップライムハラガル1位、3位、4位。はい、最後、今終わったばっかりです。デュエマコラボ、ランカーズ1位、主人公チーム2位、ハラガルアップライム3位、4位。
そんだけで中条で今日の点数いかがでしょうか。はい、まとまりましたので、お願いします。点数こちら。おお、あれあれ、でも2位、でも2位、あれ2位か、2位、でも2位か、やった2位。なんかこうやってみるとあれまだチャンスありますね。なるほど、ガシガシすまない。あれ、いや、全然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 、あれ、なるほど、全然、あれ、あれ、なんか、あれ、いやでもこれもう9、10、11でしょ、接戦っちゃ接戦だから。いや、18点ですんで、辛かったな、ちょっと。ガヤモさん、ガヤモさん、まだ我々30点の目がありますから。あれ、あれ、なんか、91、おかしくないですか。なんかおかしくな、あれ、あれ、あれ、合ってるの、あれ、あれ、あれ、具体的にあれ、あれ、あれ、あれって好きなんだよな。前回4ポイントで、今回が5ポイント4。あれ、あれ、なんか俺、ライブチームが合ってる。なんですか。いや、ちょっと、あれ、思ってたのと違った。思ってたのと違う。いやー、なんすか、なんすか、本当に。いや、中条で、それが正しい結果なんです。なんで。ちょっとあれですね、ワンカーズが頭一歩出ている状態ですね。12ですね。ちょっとすごいな。ちょっとね、ボスケの相方ガイモンでも強すぎたのかなっていう。挑戦したはずが。あの、あれですね、昔のマジカルズのバーでいうところの所ジョージチームにつける狭間カンペ枠が必要。これ3時間以上じゃないと分かんない話。はいはい、また分かんない。私も分かりません。めっちゃ分かる。分かりません。ちなみにマックス村井たちとパズドラ全力バトル2周目が終わりましたが、この結果ですね、このまま出しておいてください。来週で一区切りをつけて、はい、2月からはまたゼロからこのシーズン22月バージョンが始まるわけです、はい、明日の結果、明日じゃねえや、来週の25日の結果をもって誰かがいなくなります。はい、え、誰、今のところなんかちょっと主人君が、主人君がちょっと村帰れないかもしれない。誰だろうな、今のところ自分でおっしゃってる。村さん来ましたよ、2月から新番組とかやめてね。あ、番組名変わりません。番組名変わりません。いや、俺もあの1月のこの3週は一応そのテストみたいな感じで、なるほど、まず身内だけでね、こうやってやらせていただいたところもあるんですけれども、はい、まあ、ガイモンも含めて身内というのが正しいかどうか分かりませんが、まあ、比較的身内感でこうやらせていただいたんですが、2月からは分かりませんね。どんな編成で分かりませんよ、行くのか。なんかリオナリお疲れ様でしたって。リオナリまだ分かんねえぞ。まだ分かんねえぞ。まだ分かんねえ。まだ分かんねえ。全然分かんない。全然分かんない。はい、じゃあ今日戦いました、各チーム一言ずついただきましょう。まずは最下位のアップライムさんからどうぞ。あ、そうでしたね。ちょっとドロップモンスターちょっと火力が足りなすぎます。ちょっと頑張ります。すいません。まあ前週がね良すぎましたね。確かに、うん、まあ、このチームちゃんと見たら一番ちょこいですからね我々。いや、そんなに来週ただ先生の言ってことと違うぞ。原軽さんたちは負けないように頑張ります。頑張りたいです。初めて言ったじゃないですか、頑張りたいです。はい、じゃあ本日3位原軽チームどうぞ。はい、どうですかガルシー。今日はですね、全て僕の責任です。いや、そんなことない。パズルミスりました、うん、次はもっと頑張ります。ありがとうございます。来週も頑張ります。謝罪会チーム主人公。今日はちょっと僕がやるわちょっと僕がね不甲斐ない姿を見せてしまったんで、ちょっと来週リベンジしたいと思います。来週1位取りに行きます。頑張ります。よろしくお願いします。村長の私から一言。村長来週全部1位取ります。おお。それ言うのは簡単なんだ。来週全部1位取るとこれ、いや、あれ、ひっくり返る。ですね、来週全部1位で、コスケたちが全部止めたと同率、あ、9点ですよね。もうないっすね。ひっくり返ってるの。もうないっす。あの、3点と12点で21対22なんで、もう終わりです。お、もう1位ないです。いやだ、自力1位消滅です。本当だ、ごめんなさい、自力1位が消滅しました。嘘だ、マジで。ただ来週だけなんか4試合とかになったら分かんないですよ。あー、最後だしね。もしかしたらポイント倍みたいな、1億ポイントみたいな、軽くぶなんかぶっ込んだな。ラスト1億ポイントだったの。あー、なるほどなるほど、それはあるな、うん、来週全部1位取ります。主人公チームでした。本日1位、ランカーズ。強かった、強かった、お前らは今日強かったよ。強かった、前回
回のリベンジができたんで、僕は本当に良かったです。前回は緊張しなかった。慣れてきました。多分次もいけると思います。ガイモンから緊張取ったら何も残んないだろ。1コンボ。頑張ります、次も。いや、首痛めて、ね、5日間ぐらいずっとモンスターボックス見ててよかったなと。本当ね、眺めてた。そう、モンスターやっぱ今多いから、今どうなってるのかが頭の中でね、整理できてないところがあったので、それが整理できて、今日ね、パーティーがあっさりこう組めるようになってて、首も痛めるもんだなと思いました。ありがとうございました。いや、強かった。ね、強かったね。来週が、この1月の戦いの最終週でございます。アップバンクスター新宿から、配信します。お店自体は9時に閉店となりますが、今も見ていただいたら分かる通り、非常に多くの方がこんな雪の足の悪い日にパッと一瞬振りますか。顔出ちゃまずい人、こうやって顔隠してくださいね。一回あっち振りましょう。いや、あなたね、頑張ります。その隠し方もね、ミックスさん隠し方ダメですよ、ミックスさん。結構事前に言ってもらわないとカメラの皆さん厳しいっす。はい、でも今日も今週も足元悪い中、非常に多くの方来ていただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。大体7時ぐらいから7時20分ぐらいまでの間、記念撮影希望者の方とさせていただいて、7時半から、本日挑むダンジョンがここで発表され、8時から、放送開始となります。来たい方はぜひとも、アップボックス新宿でやってますのでお越しください。以上ですね。あとは番組の放送じゃないや、宣伝で言いますと、この後22時半からチャンネル放送あります。そちらも引き続きよろしくお願いします。はい、お願いします。で、終わりましょう。はい、ありがとう。ここだけ1月21日木曜日、コスケの番組あります。なんだっけ。はい、東海議 TV 最後です。はい、ですね、ニコニコ東海議が1月30日、31日ですね、2日間あるんですけれども、それに向けての、番組が、まあ、これにて最後ですね。東海議もそうですよね、月末ですもんね。はい、な。で、パズマリの方もですね、皆様、今、固定チャレンジ3、4、5ですね。で、トップ3のランキングがあるんですけど、トップ3は、ニコニコ生放送に、公式のパズドラのですね、呼ばれますっていう、まあ、リンク出せないかもしれないですけど、パズドラの公式ホームページに載ってますので、ぜひですね、オンラインのやつね。そう、持ってる方は一度ですね、挑戦してみてください。僕はですね、ちょっと準備中、練習中にコースチャレンジ、固定チャレンジ3をやってて、トップ20にはなんか偶然入れたぐらいは、なんか意外と落ち込んでどうにかなったり、奇跡が起きたりもするので、よかったらですね、パズマリを再度開いていただいて、固定チャレンジ3、4、5いずれかですね、挑戦してみてください。以上です。ちょっと長かったですね、ごめんなさい。いや、なんか先週のチームランカーズの気持ちがすごくわかりますね。悔しいっすね。笑顔で番組を閉じる気があんまりない。悔しいっすね。めっちゃ悔しいっすね。はい、ではまた来週お会いいたしましょう。本日ご視聴ありがとうございました。さよなら。